高波修行の俳句。天花粉、真実、阿呆は無一物。スケートの濡れ葉携え人妻よ。みちのくの星入りつらら我にくれよ。摩天楼より新緑がパセリほど。一対か一対一か枯れ伸びと。紅梅や枝枝は空奪い合い。手に受けて少し戻してひなあられ。一本もなし南朝を知る桜。鐘たたき今日の心の火を落とす。手渡しの重さ嬉しきうなぎ飯。ラムネ店懐かしきもの立ちて飲む。旅に出て忘れ勤労感謝の日。ことごとく終始十一面観音。くるみ割るくるみの中に使わぬ部屋。むらむらのそのてらてらの秋の暮れ。人の世に花を絶やさず帰り花。うぐいすの声前方に公園に。乗りてすぐ市電火ともす秋の暮れ。回されて電球ともる一陽気。妻へ帰るまで木枯らしの四面楚歌。新しき家はやアブの八つ当たり。新緑のアパート妻を張り囲い。ブンブンに裾つかまれて少女妻。妻といて冬バラに口つけし罪。妻と寝て銀冠の鬼父母います。落ち椿我ならば急流へ落つ。新妻の靴ずれ花の騎士のみに。常に一二編そのために花かがり。母の日の手のひらの味塩結び。蝶生まれ羽を開きぬ西東。ピーチパラソルの資質に入れてもらう。薄物の中より銀の鍵を出す。クズの花昔の恋は山が越え。重役や再起ささうるもの狂気。海という大きな耳にかんこどり。流星の使い切れざる空の竹。しがらみを
抜けて再び春の水。秋風や魚の形に骨残り。千空地獄のただ中に懐で。木霊の後の黙殺白センス。高きより浜屋で数え島の数。叱られて姉は二階へ柚子の花。枯れの行く最も遠き火に惹かれ。火と月のごとく二輪の寒椿。こうはじめくさびのごとき一語掘り。陰謀の場をこうこうと聞く人形。人を一人入れ歩き出す春日傘。考える形に二つ夜のくるみ。衣替え心の三が一つ超え。七夕や別れにとわと仮初めと。風の日は物みな遠く桜餅。みほとりに風湧く思い衣替え。忙しことの寂しきみそさざい。麦踏みのまた遥かなるものを目指す。前兆に回りたる日のさんまかな。つとめあるごとく家へ出て春の泥。人の世に花を絶やさず帰り花。年向かう山がそれぞれ位置につき。熱中も夢中の時も過ぎて秋。なんとなく尋ねて泣かれ年忘れ。設計という一刀を掲げたり。組みあぐるほどに湧き出て若いかな。大寒を選びしごとく雪たまう。山道は皆山に消え西行期。初笑いゆえの涙と思われず。露の夜や星を結べば鳥獣。花冷えや昼には昼の夜には夜の。一斉にキノコをかくるるキノコ狩り。地下街に鮮魚鮮な文化の日。鱗雲神の耕し各細か。ああ言えばこういう淘汰そぞろざむ。打ち入りの日や下町にぼや騒ぎ。初鳥や雨戸に昔節の穴。立つ時は火を灯す時
暮れの秋、虹何かしきりにこぼす海の上、昼は日を、夜は月をあげ、大花の。噴煙のごときをあげて、氷河くゆ。虹二重、頭を垂れて、くぐり蹴り。秋風や寄れば柱も我に寄り、道に出て広がり帰る雛の客。飾られて代々の色定まれり。長生きか死に遅れしか山椒魚。